episod kali ni. Sekarang kita dah masuk dalam bulan Ramadan Al-Mubarak. Mandangkan sebab hari ni pun dah hari ke-8 berpuasa. Dan hari ni aku ada masa sedikit untuk pergi ke Bazar Ramadan bersama dengan kawan Japanese aku. Kali ni aku invite Sumit Kacang untuk join Bazar Ramadan bersama dengan aku. Dan mesti korang tertanya-tanya, Bazar manakah menjadi pilihan untuk aku pilih dalam episod kali ni? Kali ni aku akan bawa Sumit Kacang ke Bazar Ramadan di Putrajaya. Sumit Kacang ada bawa seorang lagi kawan dia, so akan ada dua orang Japanese perempuan yang akan join untuk episod kali ni. Dan kalau korang tanya aku, adakah mereka berpuasa? Jawapannya tidak. Jangan marah aku kalau diorang tak puasa, ya, sebab benda ni tak boleh nak dipaksa. Sebelum ni aku pernah bertanya kat Sumika nak try berpuasa ke tak, tapi dia quite takut sikit nak untuk cuba berpuasa. Mungkin next time mana tahu aku jumpa lagi dengan Sumika Chang, aku akan suruh dia try untuk berpuasa lah dalam masa sehari. At least lah cuba challenge diri dia untuk berpuasa dalam sehari. So aku mana nak melengahkan masa, aku kena gerak awal sedikit. Sekarang ni pukul 4 dan aku cadang untuk gerak awal. Aku risau akan bertemu dengan orang balik kerja, memang confirm akan jam lah. So kena prepare awal untuk gerak ke sana dengan lebih awal. Jadi kan first time journey Bazar Ramadan untuk tahun ni, harap korang hibur dengan episod kali ni. So okay guys, jumpa dekat Putrajaya nanti. Alhamdulillah aku dah sampai dekat Putrajaya. Jauh jugalah aku parking. Parking kat sini penuh. Aku parking kat belah-belah sini lah. Sebab sini parking berbayar. Boleh lah, parking berbayar pun berbayar lah. So sekarang ni kawan Japanese aku, dia orang dah sampai dekat bazar. Tapi aku try call Sumit Kacang tapi dia tak angkat pula phone. Tak tahu lah aku nak cari dekat mana, tapi aku rasa dia dalam bazar lah. Sebab tadi pun dia send gambar kat aku, dia kat dalam bazar dah. Hari ni memang hujan lebat. Tapi sebenarnya dah berhenti hujan lah. Kalau kat Ejo Putrajaya dah berhenti hujan lah. Problemnya kan, macam mana nak beriftar tu? Pum-pum basah tu. ごめんね、ありがとう。私すごい遅かった。そんなことない、全然。めっちゃ混んでるじゃん。混んでるね。今ラッシュの時間かな。あ、初めてですね。あ、初めまして。初めまして。どうも。あ、そうなの？それとも。全然違う。もう何回からね。初割冗談だから。お名前は？ アミです。アミ、よろしくね。よろしくね。ゆかちゃんも今回もよろしくね。よろしくね。同い年、お二人は？1個下。1個下。若、20歳でしょ。え、そうだよ。20歳。20歳か。私も若いよ。じゃあ私も若い。みんな若い。わー。やってみる？いっぱいだから、じゃあ全部回る。回ろう。 ここのバザーは一番人気らしいですね。多分トップ3ぐらい。ここ。なんか食べたいものあるですか？わかんない。特に何？スミカは？あれだよね。アンパンマン。アンパンマンです。それは大きいのお母さんね。あれいいね。この間はちっちゃいから、それはもっとパリパリの食感。これはもっともちもちの味が好きだよ。これ食べたい。 本当に？本当に？これ大きすぎだよ。ちょっと食べる。分けしようや。あ、それがいいね。送るの？送るだったら私全然OK。いいよ。送ったら今でも食べれる。ハンバーガーも美味しいし。美味しそうだね。マジでハンバーガー食べたいな。迷っちゃうくらい。迷っちゃうね。でも全部美味しそう。ね。全部美味しそうですね。揚げ焼き食べしたいか？ ゲストの昔。これは、お菓子ね。ゲストのお菓子。これ食べた。これ。なんか結婚式の時？食べた。これ食べたでしょ？何生えてんの？生ニース。ノーノマニース。そうそう。なんかパン食べたいな。パンとか、パブみたいとか、それは食べたいな。ケバブ食べたい。見て、マリシャスタ FC。うわー！みんな
の感想どうともですか。マレーシアスタイルはあのね、マヨネーズね、マヨネーズがけすぎるから、うん、こういうのカニカマさ見たことないですよね。カニカマはサラダに入れる。あ、そうです。ちょっと待って、これたこ焼きじゃん。たこ焼きすね。たこ焼きじゃん。やばいやばいやばい。ありえない。ありえないでしょ。ありえないでしょ。わかるわかる。こういうのスタイルはなんかマレーシアの昼ご飯、あーなんか食べ物からチャンポールみたい。チャンポールは混ざってるの食べ物。なるほど。何これ、わかんない、見たことない。何これ、初めて見た。美味しそうだね。うん、リカちゃんおごって。おごってあげるよ。じゃあ私教えてね、マレー語。おごるは、うん、マレー語はパーヨン。パーヨン。マレー語は意味はカッサ。でもそのパヨンは、うん、他のの意味はスラングの意味、意味はおごる。パーヨン。例えばスミカちゃんパヨンして。あー了解。パヨンして、意味わかるでしょ。うん、サヤスカモタン。簡単すぎる。これでも覚えたんだよ。あー、マレー語簡単すぎるからね。ダメだ。頑張ってください。ナマサヤスミカ。おーすごいすごい。はい、こちらはナマサヤアミ。おーすごいすごい。あちゃんもいいよね。やった。バーサルマドのここは初めて。うん、なんか違うの場所も行ったことある。行ったことない、バザール行ったことない。え、初めてだよ。初めて。うん、じゃあよかそれ。あ、みんな買うだけなんだ。そう、みんな買うだけ、家で持ち帰るだけ。なるほど。寿司、何寿司、ゲーあれは寿司じゃない。何や、寿司じゃない。あれは寿司じゃないよ。わかるわかる。これモルタバ。ちょっとロティチャナしてる。あー、あれ、うん、美味しそう、ね、こういう見てる。でも中身はチキンとか牛肉も入ってる。え、食べたい。なんか2種類とかある。なんかマレーシアさ、断食の時にさ1ヶ月ぐらいこのバザーラマダはやってる。あ、毎日毎日1ヶ月間だけ。あー、このチキン美味しそう。美味しそうだな。絶対私の車の中に多分ピクニックするかな。雨だったら。そうね、雨だったらね。もし雨だったら車の中にだけ。じゃあピクニックしよう。安心だ。あ、これさ、パンパリ食べたい。パンパリ食べたい。おすすめは普通の種類、普通にノーマルね。生だから美味しい。なるほど。なんかいろんな種類もあるけどそんなに美味しくないし。なるほど。バナ、サトビアス、ヨリンゲ。喉乾いた。すごいだよ。マジでお水欲しい。欲しい。だってお水がやばいんだよ。え、お水だけ OK にしてもいいですか。お水を飲むだけ死んじゃうから。初めてだから。いや、死んじゃないよ。大丈夫大丈夫。ちゃんといけるよ、まだいけるよ。お水だけにする。いや、ダメ。ダメダメ。やだやだやだ。1日だけね。うん。イスラムのあるやってるよ。分かった。だから4時起きないと食べない。うん。あとは、まあ、たくさんのあるもんはあるけど、例えば悪口もなく綺麗に生きないといけないんだ。ああ、そうそう。欲もなく、そう、愚痴もなく、そう、この3つだけぐらい寝るわ。できる、ね、寝ないもダメ。一日寝ないもダメ。それ医者のあるもあるよ。そうなの。まあ意味がないから、うん、じゃない。うん、なんかその断食が意味がないからずっと寝るだから。私の周りも、まあ、スタートの時間はさ、うん、めちゃめちゃ早い、うん、6時朝ぐらい、うん、7時半ぐらいまで。世間はちょっと早いから7時20分ぐらい。うん、なるほどね。いや、そんなに長くない。大丈夫。長いよ。だってできるできるよ。朝の6時の前にさ、何も食べてもいいよ。うん、まあ、ご飯とか何でもいいよ。でも絶対お水いっぱい飲んでる。うん、それは大事。死んじゃうね。うん、あと3分。3分もうそんな来た。食べれるんじゃない。それ食べながら話す。22。あと1分。あと1分。外行く。ここにピクニックしようか。うん。あ、じゃああれ、こっちがピクニックする。ここ辺ぐらいじゃない？うん、いいじゃん。いいじゃん。そうしようか。ね、外の方が気持ちいいよね。そうだね。ケイ様ブブク。ピクニック。じゃあここ今雨がね降ってきてる。こっちにピクニックするよ。こっちの方が変だから面白いよ。そうだね。何から食べる？何？これはなんだっけ？これ味じゃない？あの卵のロッティのやつ。あ、美味しい美味しい。ああ、これ食べたい。私も食べたい。食べよう。ちぎってでもいいよ。ちぎった方がいい。うん。グリーンティー。グリーンティー？え、飲んでみる。甘い抹茶かな。甘。甘すぎる。なんかマレーシアの味がするんだけど。めっちゃマレーシアじゃん。うん。抹茶抹茶。マレーシアで。甘い抹茶。え？いや、マレーシアだよねこれ。
甘すぎじゃない。なんだろうこの味、食べたことない。なんかちょっと塩っぽくない？抹茶じゃないし、緑茶じゃないし、ない、初めてなんだ。味直ししてるよ、スイカで。いただきます。いただきます。ハンバーガーです。こちらは豚バグです。なんか暗くになるよね。そうだね、暗くなったらライトつけようか。これはポタポタです。つけた方がいいね。ポタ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 。カタヤもあります。いいじゃん。うんうんうん、おいしい。カレーみたいな。これ何？アパンバリ。じゃあいただきます。おいしいです。おいしい。スイダです。おいしい。これおいしい。急に。ありがとう。ライトが来た。ライトが。来るんだ。ありがとう。ありがとう。ライトに感謝する人初めて見た。ありがとう。ありがとう。ライト。ありがとう。これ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 、おとおと。これ食べたら美味しい。美味しいよね。これ食べ方もあるやん。どうやって食べるの？これ爪楊枝だよね。こうこういうってやってたら。先生が。その後は。そぐのね。わあ。温かならもっと美味しい。これもう冷めちゃうから。美味しい。美味しいでしょ。うん、ちょっと辛い。ちょっと辛い。美味しくない？美味しい。大好きなの。辛いですか？そんなに辛くないよ。ちょっとピリッとする。あ、辛っ。ソース辛っ。うん、ソース辛かった。いや、先生から食べて。一口はグリーンです。だけよ。これこれどうなってんの？これ初めて食べるんだよね。美味しい。よかった。めっちゃジューシーじゃん。ジューシーはね、日本の総理大臣、今は亡き日本の元総理大臣の口癖ですね。何食べてもジューシーって言うんだよ。そうなの？これは非常にジューシーですね。何、安倍総理さん、めっちゃジューシー。マレーシアは結構パラダイスだね。パラダイス、うん、安いし、うん、美味しいし、物価が安いから。うん、だから日本人好きだよ。うん、物価の違いで楽しむ。マレーシアは結構何でもココナッツ入れるから。日本だから絶対小豆。うん、小豆、何でも入ってるよ。あんこ、うん、粒あんかこしあんか。粒あんとはこしあんですか。うん、え、どっちがなんかブツブツってやる？粒あん。粒粒だから。あ、それがそんなに好き。なんでみんなこしあん派だよね。私粒あん派なんだけど。こしあんが好き。粒あん派、こしあん派の話ができたらもう日本人だみたいな。みんな大体こしあん。うん、なんか私は生のこと、そう、生のことってちょっと無理。あ、それが、いや無理ないよ、うん、うちらが辛いの苦手なのに、マレーシアの人は生が苦手だから。初めてのお寿司を食べて、うん、その時さ、なんかマグロ寿司って初めて食べたから、日本で。人ってでも癖強いよね。そうそうそう、うん、癖があるから、それがちょっと無理かな、うん。よかったね、こっちね。うん、こっちの方がいいよ。だったら、全然電気ないじゃん。本当だ。めっちゃ暗いじゃん、そこ、うん。めっちゃいいライト。ありがとう。ありがとう。うん、マレーシア近くて、安くて、ご飯が美味しくて。それが大事ね。そう、ご飯で選んだんだよ。まあ、そうだね。寒い国より暖かい国の方がいいなって思う。なるほど。それはそう。寒かったらさ、絶対布団から出れないけど、うん、分かる。暖かかったら外出れるから。あと、なんか日本人多い。うん、過ごしやすい。うん、あと時差がないから、日本と何かあった時に日本と連絡取りやすいよね。うんうんうん、ああそうね。まあ大体の1時間だけでね。そうそうそう。まあ、それは、まあ、時々私も結構連絡してから、うん、友達も。あと何でも買える。なんか日本のもの全部売ってる。売ってる。買えないものがない。まあ、こっちさ、マレーシアもなんか日本みたい。まあ、日本みたい。何でもあるじゃん。ララポとか、うんうん、あるあるあるとか、うん、あるあるある。全部あるじゃん。びっくりした。日本もあるじゃん。うん、何でもあるよね。なんか日本人がこんなに住みたい理由が分かる。分かる。私も住みたいもん、うん、あとさ、みんな日本人に優しい。マレーシアも住みたいか。うん、住みたい。優しい。住みたいですね。降ってきた。降ってきたね。いい感じじゃん。ごちそうさまです。ごちそうさまです。ごちそうさまです。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。OK guys, itu saja untuk video kali ini. Tapi kalau korang tengok lah, iftar kita orang ni, iftar dekat tapak parking. Sebab pandangkan sebab takut hujan kan. Sebab tadi pun dah hujan, sekarang ni pun hujan lagi. So tak berani nak iftar dekat Pemadatan Putrajaya. Ni pun kalau korang dengar ni bunyi guruh ni. So okay guys, ini saja untuk episode kali ini. Jangan lupa untuk subscribe channel aku dekat bawah ni. Jangan lupa untuk berikan like dekat sini. Dan jangan lupa untuk sharekan video aku dekat sini. Sampai kita berjumpa lagi dalam episode akan datang guys. So okay guys, bye-bye. Saya pun nak pergi solat maghrib. Bye-bye.